職場でウエットシートの蓋がね、100均のやつ繰り返し使えるって書いてあるけど、どれくらい使えるって何回も剥がしたりつけたりできるのって聞いて、できるけど赤ちゃん本舗の方がデザイン可愛くて物持ちもいいよって言われたから、人生初めて赤ちゃん本舗デビューしたけど、めっちゃ可愛いのたくさんあったから、こういうのね探してる人、赤ちゃん本舗めっちゃおすすめ。めっちゃよかった。もうママありがとうって感じね、職場のママさん様々いつも情報くれてありがとう。久しぶりにアニメの話をしようかなと思ったので、今日はアニメの話をしていこうかなと思います。イェイイェイイェイ前にね、インスタで思いつかないからお題ちょうだいって視聴者様フォロワーさんにインスタのね投げたんですけど、投げたはいいものの、それのアンサーをしていなかったので、今日はそこの質問に来てた内容からまずはお話をしようかなと思って、今回は一番多かった多分私の趣味に合わせてくれてるんであろうワールドトリガーについて話していきたいと思います。で、来てたのが確か誰と付き合いたいか、ワールドトリガーの中で誰と付き合いたいか、どこの隊に入りたいか、どんなトリガーを使いたいか。きっしょいよねこの数え方我ながら思ってんだけどさ、工藤新一と同じ数え方してるんだよね。マジでやめたいんだけどやめられない。なんでいつの間にどうしてこの数えことになっちゃったのか本当に分かんないんだけど、マジでやめたい。本当にこの数え方、イエーイチェケラみたいな感じの新一スタイルマジでやめたい。この3つ、これが苦手なの多分。3がめっちゃ苦手なのかも、硬すぎて。こっちのが楽だもんどうでもいいそう、だからその3つをお話ししたいなって思います。で、誰と付き合うか難しいね。まず一覧欲しいよね。人の調べるか。ちょっと iPad で調べる。ちょっと待って来たこれでいいっしょ、はい、誰と付き合うかね。ちなみに推しは影浦雅人くんなんですけど、でもありだよね、推しと付き合うのも。で、その次に好きなのがゆばちゃん。この2人ね。こっちが影浦雅人、こっちがゆばたくまって言うんだ。ちょっと初めて知ったわゆばちゃん、影とゆばちゃんが好きなんだけど、でも2人ともありじゃん。なんだかんだ優しそうじゃん。どっちもね、最初インパクトあるキャラクターだから第一印象悪いんだけど、こっちは問題児、こっちはこわもてな、なんか怖い厳しいお兄さんみたいな感じだけど、2人とも後輩思いで結局めちゃくちゃ優しいし、なんだかんだ何でもしてくれそうなんか面倒見いいからめっちゃ良さそう。彼氏どっちもありあり。この2人からねしてみればね、願い先だと思うんだけど、2人ともありだけど影はちょっとな、でもサイドエフェクトが邪魔するんだよなめっちゃいいけど、やっぱね推しと付き合うっていう夢はあるけど、サイドエフェクトがなというからだって玉バカもいいでしょ。だってみんなに、結局おさむにねめちゃくちゃ優しいからね、いいじゃん、めちゃくちゃ。
私あれがいい。さとみ絶対いいやつじゃん絶対いいやつじゃん。まあ若干メガネダサいけどまあさとみいいよね。絶対いいやつだもん。絶対いいやつでね。嵐山さんもいいよね。だってあんなん、でもファンが怖いか。いやでもそんなん彼女になったらこっちのもんだよね。だって彼女になれ、そんなことないか。彼女になれるってことは私のことを惚れてるんでしょって今言おうと思ったけど、でも惚れてなくても付き合う人は付き合うよねそう思うとな。でも嵐山隊は全体的に良いです何様、ほんと何様だけど、もう嵐山さんだって、でも優しさじゃん。優しさ。でもな、嵐山さん逆になしか。ちょっと優しすぎる。時枝先輩もだってめちゃくちゃ優しいじゃん。トッキーいいでしょ。めちゃくちゃかっこいいでしょ。もうめっちゃいいでしょ。でサートリーもめちゃくちゃ、だって一緒にいたら絶対超楽しいじゃん。でも陽介もいいね。バカ好きだ。バカは好きだよサンバカはいいよね。いやちょっとまあ緑川はちょっとさすがにガキすぎるけど、でも同級生で緑川、自分がもし中学生だったら緑川絶対モテるもんね。だって運動神経抜群でコミュ力あるでしょ。まあ一定の支持率はあるって感じかな陽介もいいよね。だってあんなんカチューシャ取ったら化けるべカチューシャ取ったらあんなん化けるよ。めっちゃいいでしょ。おっきいね。おっきい。いいね。イケメン。おっきいもありですね。かっこいいし。かっこいいし。かわいいので。理由が軽率。あと、ここら辺も結構本命なのが諏訪さんと荒船さん。ここら辺結構いい。でも諏訪さんないわ。タバコ吸ってる時点でないわ。めっちゃ好きなのに諏訪さんめっちゃ好きなのにタバコ減点すぎる。ちょっとしっかりしてよ。このタバコさ、おさのみたいに飴にしてよタバコ吸ってんの無理だわ。めっちゃ好きなキャラなのに減点が多すぎて諏訪さん彼氏にしたいって言えないの、なんかめっちゃ悔しい。荒船さんはいい荒船さんめちゃくちゃいい。この人もいいよね。でもなんか荒船さんなんかめっちゃ放置してきそうでやだな。普通にどっかぴょいって行っちゃいそう。ほな違うかまあこう改めてあげてって思った感じだと、サトリかやりバカこと陽介だな。どっちかだな。なんとなく程よく。でもやりバカありなら玉バカもありだよね。でもなんか玉バカはなんかな、女の子とめっちゃ遊んでそうだから、私なんかと相手にしてもらえない感じがするんだよな。陽介の方がなんかまだワンチャンありそう一撃悪実際彼氏になりそうなのはその辺かな。で実際彼氏とかになって最高そうだなって思うのは嵐山&トッキーかな。憧れるのはオッキーいいなって思ってるけど、実際彼氏とかには絶対してくれなさそう。彼女とか作んなそうじゃない？オッキーとか適当にはぐらかされそう。なんかもし私がね好きですとか言っても、自分そういうのちょっと持たへん主義なんでみたいな、ごめんなとか言われるの。傷つく想像しただけで傷つく。君のことは好きやねんけどみたいな、エセでごめんね君のことは好きやねんけどでも彼女ってなるとちょっとちゃうかなみたいな。
でもこれからも仲良くしてくれたら嬉しいなとか言われるんですよ。うわ、一番傷つく仲良くできないよ一回振られたら仲良くなんかできないよ。立ち直れないもんだってね、でもあ、そうだねとかって言って、じゃあこれからも友達としてよろしくとかって言って、よろしくって言って、ああ終わっちゃったとか思って、おはようさんとか言ってきそうだもん。怖っ。怖っなんかその点、泉とかだったら、うわ、めっちゃでも、うわ、泉も同じタイプな気がしてきた。彼女とか今いらないんだよね。だから君とはちょっと付き合えないな。ごめんね。言われそう。めっちゃ言われそう。だけどやっぱその点さ、悟りとか、陽介とかは、もう、言ったらめちゃくちゃ、自分が、お願いしますとか言ってくれそうだもん。キモ気持ち悪いな私がね。でも動揺してくれそう。面白い。嵐山さんがどっちに傾くかだよ。嵐山さん、ファンが多すぎて逆に告白されないみたいな。好きな子からは逆にそういうのなくて、恋愛経験少ないみたいなパターンで、めっちゃ動揺するパターン A ね実は女慣れしてないのがパターン A で、スッとかわすタイプ。もう逆にファン多すぎて、そういう告白とか慣れすぎててかわしてくるタイプパターン B。 実は付き合ってきてるんだ、だから君とは付き合えない、ごめんね、パターン C です。これがさあどれだいや、どれもありえる。どれもありえてしんどいけど、パターン C 一番ありえそう。だってこんなんねパターン C だわ、ね、未来に希望はありません。私がもし2次元に飛び込んでも希望はありません。てか今回3本立てで喋ろうと思ってたのにさ、誰と付き合うか、どこの隊に入りたいか、どんなトリカを使いたいか、3本立てで喋ろうと思ったのに、もう1本立てで終わりそうだね、これは。もう今これ、カットしてると思うから全然短くなってると思うけど、今これぶっ続けで28分喋ってるからね。信じられないでしょ。こんなオタクすぎて28分永遠に喋ってるからね。こんなんね、オタクの大好物だから永遠に喋れるんで、誰と付き合いたいかなって一人ずつ分析していきたいもん。だって美輪なんかさ、告白してごらんよ。チッとか言われそうだよ。キレられそうだもん。もうめちゃくちゃ舌打ちされそうだもん。そういうの今いいから。じゃあ忙しいんでさようならって言われそうだもん。さようなら。でもじゃあ忙しいんでさよならって言ってスタスタ帰られちゃうわけだよ。体育館裏とかに呼び出してね。でそこをこっそり陽介が見ちゃうの、そのシーンを。陽介がそのシーンを目撃しちゃうので、声をかけてくれる。あいつもあんなこと言ってるけどさみたいな、嫌いにならないでやってくれよ、あいつの今大変なんだよみたいなことを言ってくれる米谷陽介絶対いる。いる絶対いる。そんな感じがしますね。でも犬飼先輩に目撃されてずっとネタにされるっていうオチもあるね。結論、彼氏にするなら陽介か悟り、この2人どちらか1人には絞れませんでした。推しは推しとして生きていてもらいます。また近々乗ると思うのでお楽しみにしていてください。今回は以上です。